5月8日金曜日です。笑顔製造販売株式会社タックです。もうね、もう昨日よかったな。昨日はプチバーベキュー、お二人のお客さんが来ていただきました。嬉しかったな。あ、もう一人も来て、3人か。一人は畑手伝いに来てくれはって、スナックエンドをもじって帰ってくれました。今はもうちょっと野菜の植える時期で、ちょっと忙しい。車屋が野菜ね、取れしまんね。もちろん最新のテクノロジーを使って最高級の、ジムニーを製造販売しようと今頑張ってます。タックのテクノロジーはかなりレベルが高い、特に20年以上のバリバリの、社員が、最高級の板金塗装、整備力を持って、作らせていただいてます。 Facebook はやはり心が通じる愛と絆。昨日もちょっといろいろとね、ミュージシャンっていうかお仕事されてる方と話してて、やっぱりいろんなお客さんが来るから大変ですね。当社も一時はいろんなお客さんが来ました。もう私の仕事はお父さん出番ですよっていうのは、おい悪いなんぼやねんって入ってきた。ちょお前らに来るとかちゃう、追い出すのが仕事。もう大変、私の仕事そんな仕事ばっかり。みんなどっか行って、俺ちょこれが一番しんどかった。もうね、商売やってたらね、もういいお客さんは神様ですよ。でも、ね、そういう人ばっかりじゃないんですよ、本当に。だからその逃げれるもんだったら逃げたいんですけど、向こうから帰ってこられたので、ね、なかなか答えるのは辛いものです。私も、まあ、こなして人間繁盛をバーンと表に出して、商売繁盛から人間繁盛に切り替えてからはね、ややこしいお客さん来なくなったな。なぜか不思議、人間繁盛っていうか人間力っていうか、人とはどうあるべきかということをガンガン言っていくとね、なんか困らせたらというお客さんどっかに消えてきましたね。Facebook はまあ本当に愛と絆、これを動画配信どんどんどんしていくと、俺のこと言われたら嫌だと思ってね、来なくなったんかもしれませんね。まあ笑顔製造販売会社、やっぱりね、喜んでもらわないとお客さん。よかったな、タックで買って、でね、うわ調子ええわとかね、ようできてんなとかね、もう時々でお客さんがいるんですよ。あっちこっちの店行ったけど、やっぱここすごいなって、一番、綺麗とかね言っていただけるんですよ。まあ名前は出したら怒られるけど、どっかの自動車行って車買うみたいな、ちょっとエンジンかからなかったんですよ。納車までちゃんとかかるようにしてきますって、そんなとこで買うな言われてね、お父さんが怒って、うち来たとかね、いろいろある。まあそういう人の白状って感じだけど、まあそういうとこから考えたらうちはすごいレベルが高いかなと思う。35年もやってますんでね、もうありとあらゆる部品が揃ってますわ、ジムニーに関しては。35年間食べまくった部品が、だから大概あちこち豊中とかあちこち寄ってうち来るんですよ。自動車鈴木の店とかいっぱい、なんでお前とこだけあんのとかよく言われます。当たり前ですよね、そんな。そういうもんで35年前で部品ないとかっこ悪いさ。大概はすぐ直ります。えらいもう店の宣伝して悪いですけどね、あの楽しい仕事ですね。なんでね、状況かっていうとね、ガタ曲げてるかっていうと、まあ、やっぱいつ事故するか、いつ故障するかわからないんですよ。そのために開けてるんですよ。もう一人だけでもね、で、いてたらね、対処できますんでね。もう JF 呼んだり、いろいろ工夫できますから。だからそこ置いといて、あの鍵だけ置いて、ガソリンスタンドに鍵渡して、もうあと、私どもがやりますからとかね。いろいろこう、手が打てるんですよ。
まあ便利な時代ですからね、どないでもなるどこで壊れても。大阪で買ってないと思うんで、広島で壊れる時もあるんですよ。もうあの元旦やったかな、うん、広島まで取り入ってね、えらい広島へ取り入ったけど、台車をさーっと下ろして広島で乗して帰ってきたんです。お客さんは、まあ、広島でうちの台車を5日ほど乗って7日ぐらいに帰ってたから、だから直ってたらもうくそーって怒ってたお客さんがね、ありがとうって言ってくれるんですよ。だからやっぱり店開けててよかったなと、もう簡単に取り入ったらさすがに怒られるんですね。まあそういうところがね、あのタックの良さかな。あんま宣伝したら悪いな。それより今日はええ天気やからテニス行こう。金曜日やからこそっとあのテニスだけでクラブハウス入れ。あ、今日もよろしくお願いします。長い話すいません。ご清聴ありがとうございました。